ショータイム二刀編のユージンヤです。 T 隊長です。隊長でございます。私が、はい、まあまあここまで途中まで来たところで財布を忘れているのに気づいてですね、はい、遅刻してしまいました。申し訳ございません。はい、全て私のまあこういうのは落ち込みますよね。普段私、はい、朝お弁当、はい、まあ、キャベツと鶏胸を詰めるだけなんですけど、はい、あとおにぎり作って、うん、っていうのを自分でやってるんですね、はい、何回も冷蔵庫に行って開けて閉めて開けて閉めてをやってて、はい、効率悪いなって思うんですよ。はい、それ何のために？ドレッシングを取りに行く、はい、キャベツをしまいに行く、はい、鶏肉を取りに行く、はい、しまいに行く、はいはい、納豆を取りに行く、はい、で最後に保冷剤を取りに行く、はい、みたいなのをなんか毎回パカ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 行って、はい、でその間におにぎり作る時も醤油取りに行って、はい、みたいなのをやっていて、うん、効率が悪いなって思うんですね、はい、で今日みたいにこの、はい、今日はライブの日だ、うん、じゃあ自転車壊れたから自転車も積んで、はい、本を返しに行かなければ、はい、本も積んで、うん、行く途中に行くのが一番効率がいいなみたいなのを考えて、はいはいはい、行こうとして財布を忘れてめちゃ落ち込むんですね、はい、もう俺は毎回効率が悪いと、はい、なんか毎回俺は多分これで人生の効率も悪いんだろう、はい、って思いにまで至り、はい、でかつ最近ツイッターとかでなんかその10秒で診断できる MBTI みたいなのがたまにあるじゃないですか、はい、イエスノーでやっていくと、はい、でやってみると、はい、例えばそのあなたは人の気持ちを察することができるみたいな設問があったときに、はい、昔の僕だと、はい、俺はできるだったんです、はいはい、人の気持ちを察することができるって思ってたんですけど、うん、まあ、これをやり始めて気づくわけじゃないですか、はい、俺は何も分かってないと、はい、分かってたつもりだったが、はい、人のことは何も分かってない、はい、っていうのに気づくと、うん、この設問も脳に行くんですよ、はい、僕は分かってないに、はい、でなんかあなたは未来を見通すことができるみたいな質問があったときに、はい、あ、未来を見通したいとかね、はいはい、そうなったときに昔まではできるだったんですよ、うん、でなぜか僕はそういう感が当たるしねって思ってたんですけど、はい、最近はいやいやいや人間みんなそうだよと、はい、それは未来を見た気になってるだけで、はい、みんな人間が持ってる 50-50 の能力だよ、はい、って思うと脳に行くんですよ、はい、で結果ISTJ になるんですね、はい、あれって、はい、俺ってこんなんだったっけ、はい、っていうのに行き着くと、うん、あ、確かに頭の中は常に不足なものでいっぱいなんですね、はい、あれが不足している、うん、これが不足している、はい、俺は効率的にできない、はぁになるんですよ。この気持ち分かりません？あんまり分からないです。効率的にできないとか考えること自体が効率的じゃない、考えること自体がこう、はい、不足について、はい、準備じゃないですか。効率って全部多分準備だと思うんですよ。あ、で SJ 的な、でそうで僕は、あ、多分やっぱり SJ だなって思うのは、はい、これも準備しなきゃこれも準備しなきゃっていうのが、はい、結構頭の中を、はい、締めてる気がしていて、で準備するかって話ですよね。なぜそこでなんか怒ってきますか？怒ってないですよ。会社の上司みたいにお前は準備したのかって。違いますよ、不安だから準備するのが SJ じゃないですかって話をしてるんですよ。あ、準備を、不足を、はい、ダメだで味わうのが SJ ではない、はいはい、感じはするんですよね。だから諦めもつく、諦めるっていうじゃないですか、SJ の人たちは。こんだけ準備して、はい、ダメだった場合は、はい、もうそれは運命だと受け入れるって書いてあります、はい、抗えない運命だと、はい、なるほど、はい、だってやっぱりそう違うかもしれません、はい、はい、だからもうタイプ論とかは頻繁にやるのは意味がないですね、あまりね。意味がないというか、はい、僕も別に意味があると思ってやってるわけじゃないんですけど、はい、そのまあ深く探るって話じゃないですか、はい、結局自分がどうなのかって話ですよね。っていうのを、こういう知識が入ったからこう選択するっていうのは絶対あると思うんですよ。こういう経験をしたから、ね、はい、でそこを省いていくって話ですよね。それを省いていくというのは、はい、MBTI 的に言えば省いていくって話ですよ、はい、あ、こういうトゥルータイプ、このなんていうんだろう、はい、後から得た後天的な知識的なものは、はい、
置いておいてって話、はい、とか、まあ、カーシー的に言えばそれ頭で考えてなくて普段どうしてるかみたいな話ですよね。あ、そうですね、はい、普段の使ってる言葉と、はい、日常今こうどんな行動してるかですね。どんな行動してるかってなると分かったつもりになってることの方が多かったりするわけじゃないですか、うん、人のことを、はいはい、みたいなところを見ていく。例えばなんかそのじゃあ私が NF だと仮に仮定すると、はい、ちょっとこの人たちかわいそうですよ、不利、はい、あの引っ張られすぎる、はい、FF に、はい、フーリッシュに引っ張られすぎるんですよ、はい、なんか昨日も、まあ、INTP のっていう動画を撮り、はい、でまあ帰りにその反芻しますって、はい、帰って、まあ、自転車を壊れた自転車を漕ぎながら、はい、考えてるとその20歳ぐらいの時に、はい、恋をしていた自分に出会うんですね、はい、あの時好きだった女の子って、はい、全くなんて言うんだろう、合わなかったんですね。合わなかった性格が、性格が噛み合ってる感じじゃなかったんですけど、はい、猛烈に惹かれてた自分がいて、はい、で僕は勝手に諦めたんですね、はい、違うって振られたって勝手に、はいはい、ドーンってやるんですよ、はい、でも昨日の動画の中で、はい、隊長に指摘された、はい、勝手にあなたがダメって言ってますよって、はい、いうフィードバックにより、はい、僕はその あの二十歳の時の僕も、はい、そうだったんだなっていう気づきを得ると同時に、はい、もしかしてその例えば E で外交型で、はい、結構なんかそういう頻繁にアタックを繰り返して損切りみたいなことをはい、する子って、はい、もしかしたら自分に自信がないのかなって、はい、いうのを思ったりしたんですね、はい、要は傷つきたくないから先に自分をちょっと傷つけることで、はい、答えを自分で出すというか、はい、振られると傷つくじゃないですか、はい、だから自分で振られることで、はい、知ってたよってやることで、はい、っていうのが外交型の人は多いのではないかと。なんか手応えがないんじゃないですか。ないからじゃないんですか。あ、要は人に触れようとして手応えがないから、はいはい、まあ、きっとダメなんだ。それじゃあ外交型の問題じゃないって話ですね、まあ、自分だったら多分みんな主観で考えますよね。主観です、はい、そうすると自分だったらこういう態度を取るときはダメに決まってるみたいな、あ、そういう、はい、態度を取ってる自分だとすると、はい、もうダメっていうサインを送ってるよっていう、送ってるよっていう感じなんじゃないのかな。だからもう傷つく前にもうこれダメだっていうっていうのがね、はい、僕多分繰り返してるんですね、そういうの、はいはい、しょうがないのか。でもまあ分からないですからね。なんか万事これって恋愛だけにとどまらず、はい、なんか勉強とかのも、はい、多分勝手にダメって、はいはいはい、やってる気がして、はい、ならないです、はい、すいません。なのでなんか最近ダメですね、なんかあの水道橋博士とか伊集院さんの話をしてると、はい、あのトーク番組とかを見ていると、はい、YouTube で、はい、やたらなんかその鬱の話をしてるんですね、はいはい、だとなんかまあ年齢的にも中年の危機じゃないですけど、はい、いろいろなんか言ってることも分かるところがあって、うん、危ないですね。まあそれが何か分かってないんで分かんないですけど、はい、あの気持ちはフラットでありたいものです。はい、でも NF の人は違うんでしょうね。やりたくてやってるんでしょうね、これを。やりたくてっていうか、まあ意識的にじゃなくてですよね、多分。あ、そっか、はい、普段のあなたが、はい、あなたですと、はい、無意識的にやってるみたいなところじゃないですか。そう反応してしまうみたいな、うん、頭の中、はい、わーって感じです。わーって、はい、わかります、わかります。わーって言ってます、ずっと。はい、これでいいのかって話ですかとか、はい、でわーって言ってる時に、はい、たまになんか昔のフラッシュバックがあるんです、はい、恥ずかしいところの、はい、場面が切り取られて、はい、恥ずかしい写真集があるんですよ、はい、僕の、はい、そこがねパカパカパカってページが開き出すんです、ね、はい、で、あんな恥ずかしい、ずっとしがんでる感じです。はい、忘れたい。はい、すいません、ちょっと取り乱しました。